今日はお越しいただきましてありがとうございます。ありがとうございます。皆さんこんにちは、ナインユニバースのサラです。今回は9月末に開催したファンミーティングの様子を動画にしてみました。来られなかった方も雰囲気を感じていただけたらなと思います。また最後には発表があるので見逃さないでくださいね。会場はすごく探して私の気に入ったところにしました。プロジェクターが大きいところ、料理が美味しいところ、雰囲気も重視して選びました。会場内はとっても盛り上がってます。来場特典のグッズはこちら。まず缶バッジです。ナインユニバースの N と B 様ですね。 B 様缶バッジは講師参加の方限定です。続いてサコッシュ、こちらは2部ご来場の方にプレゼントしました。すぐに使ってくれた方もいらっしゃったのでとっても嬉しかったです。私もちょっとしたお出かけの時に使っています。T 様がナインユニバース2019と言っているような図ですね。まずファンミーティング一部ではナインユニバースの活動報告をしました。事前に資料をまとめて発表したんですけど、いや緊張しましたね。皆さんすごく真面目に聞いてくれて嬉しかったです。本当に優等生。そしてその日の夜にアップする動画を先行公開しました。ゲームで勝利した方にはグッズや私物のプレゼントをしました。最後は撮影タイム、妹のトトちゃんに手伝ってもらいました。一部はとても温かい落ち着いた雰囲気で、時折皆さんの笑い声が響くような素敵な空間でした。最後にチェキのお渡しです。ここでも少し皆さんとお話ができて嬉しかったです。続いては2部の様子もご紹介します。ファンミーティング2部ではお酒とお食事を楽しみながら1対1のトークやライブを開催しました。まずはシャンパンタワーからスタート。なぜか全然出てきません。線を抜いてませんでした。仕切り直して、ハプニングがありましたが、皆さんにとっても盛り上げていただきました。ありがとうございます。みんなで乾杯です。トトちゃんのライブではエメさんのリーアイアム、私も一緒に同じくエメさんのブレイブシャインを歌いました。3、2、1、どこ？はい、ツイート、はい、しました。まず大変さんがツイートしました。19時動画投稿の瞬間です。リツイートをして、自分のツイートをつぶやく皆さんに見届けていただきました。私のライブではまず米津玄師さんのレモン、続いて森口博子さんのエターナルウィンドウを歌いました。この後の予定では大平さんをステージ上に呼んで、その後すぐにデイズを披露するという流れだったんですが、はい、すみません、ちょっとマイク奪ってしまいました。申し訳ないです。ナインユニバースの大平です。皆さんよろしくお願いします。実は新曲作ってきたので一曲聴いていただけると、いきます。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sara. はいはい、
ゴシエーションしてました一人ですから中距離なんですよ。思いがけないサプライズもあり、ファンミーティング2部は終始笑顔の絶えない幸せな空間でした。ずっと皆さんの楽しそうな話し声、笑い声が聞こえていました。東北から九州まで全国からお越しいただきまして本当にありがとうございます。感謝の気持ちを伝えるために開催した回だったのですが、やっぱり皆さんにたくさんの幸せをいただきました。お帰りの最後の最後まで皆さんの笑顔が見れて嬉しかったです。どうかこの一日が日々の活力になっていますように。そしてナインユニバースはこれからも頑張ります。最後に皆様へお知らせがあります。この度ナインユニバースの LINE 公式アカウントが開設されました。ここでは YouTube に限らず様々な活動報告やライブのお知らせ、グッズ情報などを発信していきます。公式 LINE でしか手に入らない情報をお届けしますので、皆さんぜひお友達登録お願いします。今パソコンなどで動画を見ている方は QR コードから、スマホで見ている方は LINE ID @9_universe で検索してみてください。これからも9ユニバースをよろしくお願いします。